育んでやっぺよ。プランに関しては本当に、めちゃめちゃやる気満々で来てほしいなって思います。特にね、私もやる気満々でいくんで。で、ガチで伸ばしましょうっていう感じでね、やっていきたいなって思ってます。バズると売れるは同じ？ちょっと違うんだけど、バズると売れやすくなります。みんな、遊び始めてるよ、ほら。うん。あ、B に入って最強に頑張って稼いで C に入るが目標。